はい、どうも、マナム18号です。はい、甲子園球場着きました。買ってください。今日は買ってください。連敗止めてください。もう負けてられないんでね。はい、ヤクルト強いんでお願いします。はい、今日はね、小野寺ダン君が1軍上がってきました。ライトスタメンということで、打ってくださいよ、打ってくださいよ。そして小林投手もね、上がってきました。今日は、西勇輝投手と、坂本誠志郎選手のバッテリーということで、西投手前回ね、ちょっと打たれちゃったんで今回ビシッとお願いします。そして打線は絶対援護してください。エラーなくお願いしますよ。それでは、甲子園球場行ってきます。勝ちます、勝ちますよ。はい、甲子園球場入りました。今日の球場飯は原点回帰ということでね、じゃーん、甲子園ジャンボ焼き鳥でございます。はい、もう皆さんおなじみの焼き鳥と、鶏皮ということでやっぱり、ね、食べたくなりますよね。はい、こちらがおなじみのデカさジャンボ焼き鳥と、こっちが、鶏皮になります。タレね、タレこぼさんように食わな。うん、これこれこれやこれ、うん、うまっ、まあ、甲子園来たらこれでしょ。もう間違いない、間違いない。あー、ちょっと待ってくれよ、待ってくれよ。またやられんの、やられんの。うわぁ、もう嘘やろ。勝負せんでいっても無理せんでいって。いったんちゃん、いったんちゃん、いったんちゃん、もういった。ダンク1号スパンゴ、やったイエーイ、ダンク、やったぞ、やったぞ。同点や。サーンズ、送れよ、サーンズ。おっ、よし、守る、よし、よし。大山くん、大山くん頼ます、ほんまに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 頼ます、頼ます、ほんまにお願いします。ちょっと何も言葉出へんわ。はい、はい、何喋ったらええねん、今日何喋ったらええねん。はい、負けました、負けました、今日負けました。広島さんに3立て、ここに来て3連敗。まあ今日ね、阪神2点先制するものの、先発西投手が、鈴木誠也選手に、2打席連続ホームランを打たれて、すぐに逆転。まあ、前回もね、西投手、巨人戦で、岡本選手、丸選手にホームランパンポン打たれたね。3回、5失点のピッチング、西投手、本来のピッチングができない。まあ、その後ね、小野寺ダン君が、プロ第1号ホームラン打って、まあ、盛り上がったんですけども、まあ、そこで同点追いついたんですけども、まあ、その後ね、シーソーゲームとなって、最後に、小園選手に、ホームラン、ソロホームランを打たれて、まあ、昨日に引き続いて、小園選手にやられました。まあ、最後8回9回チャンスあったんですけども、はい、タイムリー出ずってことで、はい、負けました。まあ、阪神必死の思いで1点取っても、ホームラン一発で返されるっていうね。はい、つらい、つらい。ヤクルト負けて、 DeNA 頑張ってくれてね、今日もね。ヤクルト負けたのに、阪神3連敗ということで、はい、もう頑張ってくださいとしか言いようがないっすわ。もうつらいんで、帰ります、帰ります。ちょっと家の方向向かいます。はい、それではちょっと皆さん、今日は許してください。ちょっと元気出ないっす、すいません。どうも、
お久しぶりです。ロハスの母です。ロハスの母です。お久しぶりです。私、顔を隠すために、この仮面をつけてるんですけども、この仮面が怖いっていう意見を聞きまして、コメントでも見ました。この仮面が怖いということで、特に子供が、お子さんが怖がってるという意見を聞きまして、ちょっと仮面を変えますね。すいません。すいません。怖がらせてすいません。お待たせしました。お待たせしました。ロハスの母です。ロハスの母です。こちらで大丈夫でしょうか？怖くないでしょうか？怖くないでしょうか？阪神タイガース、どうしたんでしょうか？チャンスでなかなか一本が出ない。一本が出ない。そろそろうちの息子の出番じゃないでしょうか？ソフトバンクとの練習試合で満塁ホームラン打ってますけども、うちの息子。そろそろ出番じゃないでしょうか。待ってますよ。待ってますよ。チームの雰囲気を変えますよ。救世主になりますよ。どうでしょうか。どうでしょうか。